例えば納得する演奏ができたというふうに動かしていきます。皆さんこんにちは。今回は完成度を上げるおすすめの練習法を紹介します。この練習法は曲全体ではなくて苦手な部分や弾きこなせていない部分をマスターするのに適していると思います。僕が名付けているこの猫猫練習法は、猫のクリップを10枚こういったものですが、これを10枚使います。この猫のクリップ10枚をピアノの譜面台のどちらかに置きます。ではやり方です。まず小さなパッセージを選んでください。納得する演奏ができたらクリップを動かしてください。例えば納得する演奏ができたというふうに動かしていきます。うまくいかなかったり納得する演奏ができなかった場合は、このクリップをまた元に戻してください。クリップを戻したときは必ず何が原因でうまくいかなかったのかということを探り修正するということを試みます。10個のクリップすべてを移動できたらおしまいです。今回僕がマスターしたいと思っているのは、少し前から練習し始めたシューベルトの即興曲からこの部分です。猫クリップ10枚を動かすのにどのくらい時間がかかるのか分かりませんが、頑張ってやってみようと思います。今回の動画は編集なしのフルバージョンで猫猫練習法の様子をお届けします。少しこのターンの入れ方がいまいちだったので、旋律をうまく感じながらターンを入れたいなと。もう一回やってみます。ではまず1個目動きました。4拍目が合ってなかったので戻します。4拍目を少し確認します。この左手を支点使って弾きたいんですけど、そのタイミングがいまいちうまくいってないですね。悪くないと思うので1枚動かします。発見と黒鍵がこう入り乱れるようになるので、そこがうまくいきませんでした。まだ0枚にまだなってしまいました。悪くないです。2小節目の
しかもまあクレッシェンド書いてあるところよりも前からちょっとどうしてもこう興奮してクレッシェンドしちゃうんですよね。します。ダメですね。また戻ってしまいました。集中するのが本当に難しいのはこれをやるとよくわかりますけど、この、まあ、特にこう皆さんにもこれ見られる前提なのもあってものすごい集中してますけど、緊張しつつも集中するってめちゃくちゃいい練習になります。ちょっと汗もかいてきました。悪くないですね。許容範囲かなと思います。あ、ちょっと今のはもう指ももつれてしまったし、まあ、たまたま正しい音を弾いたっていう感じなんで音楽的に納得できないんで戻します。やっぱりこの一の指で弾くこのナチュラルが難しいですね。3枚になってしまった。よし、うん、悪くないですね。やっぱり1音目から音楽の中にいようとするというのがいかに大事かっていうのをこの練習をするとすごく実感します。許容範囲、許容範囲です。ようやく道半ば、猫クリップ5枚まで来ました。うん、いいですね。もう少しこのフォルテピアノ感出したいなと思うので、それを心がけてやってみようと思います。うん、よかったと思いました。より技術だけじゃなくて音楽も加えていくっていうのがすごく大切だと思います。ちょっと2小節目不明瞭だと思うんで戻します。いきます。うん、まあ許容範囲かなと思います。
ちょっと1小節目の3拍目がちょっといまいちなんですよね。このピアノになるとなればなるほどこの小さな動き難しいので、指だけでどうしても弾いちゃうとすごく難しいので、腕や肘いろんなところを連動させて弾きます。なんか技術の感じは良かったんですけど、ちょっと音楽的にいまいちだったんで、もう一回戻します。ダメですね。ちょっとなんか焦ってきてるんで、落ち着いてやってみようと思います。いいと思います。許容範囲かなと思います。ダメです。やっぱりこの速い音符をこっちんはっちん弾くというのはすごく、やりにくいんですよね。なのでこの肘の前後をうまく使って、なおかつこの手首の高さも、以前こっちを弾くときには少し手首高くした方がいいみたいなことを動画で作ったことあるんですけど、っていうことを自分自身も復習しながら、ここですね。で、ここ1の指でここを弾いてるので、発鍵が1が来るときと、こっけんが来るとき、こっけんで発鍵、この手首の高さをうまくコントロールすることが大事かなと思います。じゃあやってみます。悪くないかなと思いました。いきます。ちょっと左手が今うまくいかなかったですね。この視点を使う、特にこの2小節目は保ったまま中だけ動くので、指だけで弾かずにできるだけ腕強調して弾く。よし、じゃあ行ってみます。7枚まで来ました。悪くないと思います。またこのフォルテピアノ感をちょっと失いつつあるので、それも、加えてやってみようと思います。感じ、結構自分の中ではいいなっていう感じします。9枚ですよ、9枚。ラストいきます。
この一発で決めてやるぞという集中でいきます。あ、かなり満足いく仕上がりになりました。はい、ということでなんとか10個の猫クリップを移動することができました。たった2小節でしたけれども15分弱くらいかかってますかね。僕は猫のクリップを10枚使いましたが、もちろん猫でなくても差し支えありません。ボタン10個でも消しゴム10個でも何でも構いません。ただおすすめなのは何か自分の気分が上がるものが良いと思います。というのもご覧くださったように集中力そして忍耐が要求される練習法だからですね。皆さんにとって何か気分の上がる10個のものを用意してぜひやってみてください。それでは